我々は他の会計事務所にない戸建式現時決算書とか社長の成績表とか計画書、戸建式現時決算書も社長の成績表も全部無料で提供してるんですよ。他はものすごく金取ります。コンサルタントなんてすごい金取り、うちの顧問をしている先生に言わせるとこんな提供したら普通のコンサルタントは30万くらい取りますよと言ってました。私が説明したらうちの現時決算書経営計画書の話を、それを私たちは現時顧問料の中でやってるわけ。仕事のコツっていうのはあります。その仕事のコツっていうのは、私よく自利と利他の話をするんですけど、たらいの水の例を挙げながら結婚式でもいかにして人様に喜ばれたり感謝されるかが人生の成功のコツなんですよ。一般企業も同じです。ほとんどお客様に喜ばれるようなサービスしてないんですよ。皆さん買い物に行っていろんな店行って、こんな不親切なサービスはないだろうかと、こんな態度が悪い店員がよく働いてますねとか、こんな会社の姿勢でいいんだろうかと、そんなのしょっちゅう思いませんか。本当にお客様のことを思ったサービスとかそういうのをしてもらってるでしょ。会計も人事も同じですけど、会計事務所の現状を見てください。本当にただ資産表を作ってるだけですよ。週刊ダイヤモンド飯島社長に渡しましたけど、会計事務所の平均は月次資産表は半分くらいしか作ってないんですけど、それが2ヶ月後に資産表を出してるって書いてあるんですよ、週刊ダイヤモンドに。それが一般の会計事務所なんです。うちに作業所から入ってきてくれた人はそんなの信じられないと思いますけど、他の会計事務所に転職してみればよくわかります。いかに自分中心な仕事をしてるか、またはね、他の会計事務所からうちに転職してくれた人はその違いがはっきりわかるはず。ってことはほとんどの会計事務所がお客様のことなんかほとんど考えてないんです。法律に従って申告書を作ったり、あと自分の会社の利益になるからいろんな事業に手を出して、だから公会計なんか儲かりますよとか、医療会計をやると顧問料が高くなるから儲かります、そういう考え方でほとんどの人がやってます。少々質が悪くても安い顧問料でやればその分だけね、お客様のニーズがあるんだから儲かりますよと、質が悪くても成長すればいいかっていうのがこの会計事務所協会のほとんどの人なんです。これは本当に現実なんですよ。でも我々は何のために生きてるかというと、人様に喜ばれたり感謝されながら自分が成長して、本当に人様の喜びを自分の喜びとしてやることが本当の人間の喜びなんです。そんなつまんない会計事務所で勤めてて本当に楽しいんだろうかと、私ね、他の会計事務所に勤めてる人を見ると思うんですよ。それが異常だって気がつかない。彼らから見ればうちが異常なんです。本当に何が正しいのか、何が会計事務所でやるべきかっていうと、絶対お客様にいかに喜ばれたり感謝されるか、それが一番大事なんですよ。仕事はこなすんじゃなくて、自分が本当に人様から喜ばれたり感謝されたり、そのお客様の笑顔と、そういうことのために働くから意味があるんです。働くってことは給料を得るだけじゃないんですよ。特に若い人たちはね、まだそういうものの教育を受けてなかったり、そういうことを知らないままだんだんこれから仕事をしていくのがとてももったいないと思ってるんです。本当に人生を有意義に過ごそうと思ったら、絶対人様から喜ばれたり感謝されたり、人様からありがとうと言われるような仕事をすることが人生の喜びなんです。そういう会社で働かなくちゃいけないんですよ。私が目指していた会計事務所っていうか会社っていうのは、今私が言ったようなことがそもそも目的として働いてるわけ。だから我々は他の会計事務所にない戸建式現時決算書とか社長の成績表とか計画書、戸建式現時決算書も社長の成績表も全部無料で提供してるんですよ。他はものすごく金取ります。コンサルタントなんてすごい金取ります。うちの顧問をしている先生に言わせると、こんな提供したら普通のコンサルタントは30万くらい取りますよと言ってました。私が説明したらうちの月次決算書経営計画書の話を、それを私たちは月次顧問料の中でやってるわけです。それはなぜか、自分たちの利益っていうことよりも、どうしたらお客様に喜ばれたり感謝されるか、どうしたらもっとお客様が良くなって、そこに働いてくれる社員と家族が幸せになるか、本気になって考えてるからなんですよ。戸建式現時決算書はお金の儲け方、そういうものをね、何も差別化するために始めたんじゃなくて、こういう数字の捉え方をすればもっと数字に明るくなって会社は儲かるんじゃないか、儲かればね潰れないし、そこにもっと多くの給料賞与を社員に払っていただけるんじゃないかと、そういう考え方で現時決算書を作ったんです。また社長の成績表だって、世の中に銀行さんとかね、帝国データバンクで評価してるけど、あれは彼らの立場で、中小企業が良くなるために考えてなんかいないんですよ。そういうものが世の中になかったんです。どこの税理士さんもそんなの作ってないんです。過去にそういうことを提案したね人たちがいましたけど、それをやると月々
月3万とか5万の顧問料取れますよとか、そういうんだったことがあるんですよ。それはあっという間に潰れましたけどね、そういう。だから、中小企業を評価する生成業って世の中にないんですよ。それをうちは中小企業の銀行版から今度中小企業版を作って、あれで数字がね、多すぎるってのは良くないんです。比率が多すぎたら何から手をつけていいか分かんないんです。基本的には収益性と効率性と安全性とキャッシュフローと資金なんです。その5つが絞れば、もっともっと中小企業は数字の目標を明確になって、それを改善することによってもっともっと中小企業が良くなるんじゃないか。そうしたらもっともっとそこに働いてくれる社員と家族が幸せになるんじゃないかと、そういう思いであの商品を作った。だからうちはあれは無料なんですよ。今までのサービスの中で。で、それ分だけ他の会計事務所さえ手間暇かかります。でも今いろいろ月次計算にしてもね、今飯島社長が中心なんでクラウドでね、どんどん簡単にできる方法を開発。でもその開発するために1億円くらいかかりそうだったんでしょ？でも1億円かかったとしても、その分だけお客様から喜ばれたりするのが大事なんです。